ここはノルウェーのボードという町です。ボード駅に来ていまして、今から夜行列車、この電車に乗ってトロンハイムという町まで行きます。終点です。ボードとトロンハイム距離は800キロぐらいかな。時間は約9時間半かかります。今6月で、白夜のノルウェーをこの夜行列車で走っていきます。夜行といっても外が暗くならないので、ずっと明るい景色を楽しめるので、この時期はとってもお得な列車の旅ができますね。NORD のノード、スイスじゃない、ノルウェー国鉄です。で、座席とあとは寝台車両があります。もう当然寝台車両を予約しました。全部で1,2,3,4,5座席車両とあと食堂車もあります。そして一番後ろの2車両が寝台車両です。まだね、太陽こんな高いんですけど、今夜の8時20分列車の出発は9時9分です。まだ50分ぐらい時間あるんですけども、もうエンジンかかってますね。寝台クラスは後ろの2車両ですね、10と11に分かれてます。今チェックインをして鍵をもらいました。早速入ります。高知は10の31と35。あ、ここですね。31と35。前回と同じ2段ベッドです。メイキングはもうされてますね。タオルもついてます。はい、そして、シンク。部屋に洗面があるのはありがたいです。お水も1本で、プラスチックのカップがあります。で、これはゴミ袋ですね。そして、階段。この階段は取り外しができます。ハンガー。で、前電気を探して分かんなかったんですけど、ここですね。はい、で、上のこれはアシスタンス。これ非常用なので押さないように。あ、これが、はい、今つきました。そしてこっちが天井かな。あ、天井ですね。で、温度調整。ちょっと暑いです今。で、これがナイトライト。で、スピーカー。あ、で、これが鍵入れですね。で、下にも同じように、ライト。これでつきます。あ、あとね、これテーブルが出せるのがすごくいいです。まあ、こんな、なかなかの綺麗な寝台電車です。まだお客さんあまり乗ってないので、車内探検に行きます。ここはトイレ。シャワーはないですね。こんな可愛い部屋があります。ここは
子どもたちのプレイルーム、なんかアニメのキャラクターっぽいお人形がありました。楽しそうですね。ここが、座席のクラス、まあまあゆったりして横になることはできないですけど、飛行機よりは随分広々としてます。ここがカンティーン、食堂車になります。結局一度もここで食事することはなかったんですが、メニューがあってカウンター式のテーブルと椅子、飲み物、サンドイッチなんかも売ってます。ここで買って部屋に持っていくこともできますね。またあったかい料理も注文すれば用意してくれそうです。お菓子とかいろいろ、アルコールもなんとあります。車内販売してます。こんな食堂車、数は多くはないですけどね、ゆったりと食事ができそうです。あ、このラザニア美味しそうだったんですよね。夜行列車なので、夜遅くはあんまり食べないんですけど、私たちはスーパーで買ったものを持ち込んで、部屋で食べます。ではこれから出発。ではトロンハイムまで夜行列車楽しみます。おはようございます。今朝の7時18分ぐらい、20分ぐらい、トロンハイムに到着しました。昨日はこの夜行電車で過ごしたんですけど、結構ですね、部屋の中が暑くて、なんかちょっとあんまり寝れなかったです。で、外は日が沈まないので、なんとなく明るくて、でこの6月の白夜の時期はちょっとなんか体調が狂いそうな感じです。ここで1時間後の電車に乗り換えるんですけど、今度も8時16分普通のオスロ行きの特急電車に乗ります。オスロまでは行かずに途中のドンバスっていうところで乗り換えて、またさらに電車でアンダルシーというところまで行きます。ちょっと頭が今回らないです。トロンハイムを出発します。次降りるところはドンバス、約1時間半ぐらいですね。バスに到着しました。なんか寒いです。いきなり気温が下がったような気がします。2車両しかないんですけど、ちっちゃい、この鉄道に乗り換えます。